この枕、いびき対策として何点？羊のいらない枕です。価格15,800円とかなり高額。上位シリーズになると2万円を超えるので2点。効果驚くほど柔らかいのに自然な高さをキープできる。横向きになった時も軌道確保できるので8点。素材新素材の TP を使っていて強い伸縮性と弾力性を実現してます。個人的にとっても気持ちいいので9点。汎用性レビューを見ているとかなり賛否両論があるようです。高いのに買っちゃって合わないとショックなので5点。お手入れ水で塗る眉でお手入れ OK です。気になる皮脂とか油汚れとかも落とすことができるので10点。総合点34点。いびきを改善する100個の方法を知りたい方はプロフィール欄の LINE 登録をお願いします。